強い台風7号は時速15キロで関東の南の海上を北上していて、関東地方を中心に影響を与える見込みです。空の便では小松空港発着の羽田便のうち13便の欠航がすでに決まっています。また能登里山空港発の羽田便1便が欠航します。 JR では台風の影響により北陸新幹線について明日遅れや運休が生じる可能性があるとしています。一方、東海道新幹線が東京名古屋間で終日運休することから、金沢駅から東京方面に向かうはくたか2本を夕方に臨時で運行するということです。